史上ってんだ。まあ適当にやるわ。しばしの戦をもはや捨ておけぬ。ゆえに今朕自らが立ち、かの者らを中罰する。義の烈士たちよ、朕と共に戦ってくれ。帝が動いた。始まるぞ。火獣、これもお前が描いたことか。いや、答えなくていい。帝の駒である諸葛丹を撃った。もう後戻りはできないだろう。帝と戦う、不敬だ、悪逆だと思う。すぐにここから離れてくれ。帝といっても愚か者の一人に過ぎない。そんな輩に垂れる神戸はありません。もちろん悪とも思えませんよ。言ったはず。私はこれ以上は約束を思い出すことね。ああ、わかったよ。じゃあ、始めるとするか。帝と戦う覚悟があるやつだけ来て。行くぞ。私の指示を受けたそばに。そう約束した。愚か者は至るでしょう。それが帝でも同じことですよ。帝を撃つ。俺に残された道は一つだけなのか。援護が必要か。義の皇帝であるぞ。芝生、この国を滑るのは誰だ。そなたの何だろう。答えよ。答えよ。もう出ていくのです。おのれ反逆者ども、待っていろ。後でまとめて処断してやる。師匠、手はずは整えてある。正門から入る。魔獣、お前はどこまで。約束のみだ。
消えるだけです。気にすることはありません。愚か者が消える。それでうまくいけばいいんだ。陛下のために死ねたんだ。この兵をお使いください。陛下、負けを認めてくれませんか。これ一つか。戦場さえしてくれれば。おい、やった。陣は義の皇帝なると。躍進の貴様らなどに屈せようか。あの陣は、これ一つか。どんな方法もねじるぞ。ほら、やった。まだだ。陣は屈するわけにはいかぬ。まったく、手間取らせてくれる。これだから知性の読めない奴は困るんだ。まだ戦意が落ちないなんて、執念なのかしら。カジュー殿、集めておいた兵を連れてきました。終わらせるか。だが無本人めが、お前はここで果てるのだ。私も戦うだけ。無能は
淘汰される。それが見帝であっても何も変わらぬ。無策で済まされる身分じゃない。みんな動揺するな。崩れなければまだ挽回できる。援護が必要か。全く世話が焼けない。される身分じゃない。みんな動揺するな。崩れなければまだ挽回できる。話し合いもできないんでしょう。最後にもう一度だけ禅譲していただけませんか、陛下。黙れ。命惜しさに敬意を譲るなど朕は絶対にせん。師匠、ここは俺に任せろ。そんな顔をするな。この手のことはお前より得意だ。陛下、あなたは。なんだ、やる気になったのか。これがお前の望む俺だろう。ああ、だが手を汚すのは俺の役目だ。城内の全てを掌握し、混乱を最小限にとどめよ。その後
神帝を擁立する。ギョイッ。